実は怒らせたら怖い芸人4選。4、サンドウィッチマン伊達みきお。帰りの飛行機の時間が迫っている営業の舞台で暴れる君が7分のネタを15分やってしまい、伊達がブチギレたことがあり、暴れる君は伊達にずっと下を向いてすみませんと謝るが、下にあったスポーツ新聞の絵マルチなところを読んで股間が膨らんでしまい、さらに伊達を怒らせた。その後1ヶ月は仲直りしてもらえなかった。3、蛍原徹。昔月亭方正と千原ジュニアと蛍原で飲みに行ったことがあった。そこでヤンキー3人組に絡まれるも、なんとかトラブルにはならず、タクシーを拾い方正とジュニアが乗り込もうとしたら、忘れ物したわと蛍原がタクシーに乗らず2人を先に行かせた。気になったジュニアが店に戻ってみると、怒り狂った蛍原に頭を下げるヤンキーたちを目撃した。2、村上昌司。いじられキャラで温厚に見える村上だが、鬼越トマホーク金ちゃんが一番怖かった人として挙げたのが村上。楽屋のテンションが全く違うと、しなり上がりの幹部ぐらいの怖さと表現されるほどの雰囲気を持っているそう。